見ての通り、僕は若くして髪の毛を失いました。いや、違うな。髪の毛、わかりますか？もう、襟足もなくなったし、いろいろとすっきりして。やばいな。最近質問でカメラなんか、最近動画がなんで白いのって言われるんですけど、そう、これで撮ってなんか、これ設定で画質を変えれるんですよ。でね、その、設定で、そう、なんか普通の画面だったら、僕はやっぱり、なんていうの、みんなにもっと綺麗な、何？やっぱ、美しい画面で見せたいと思ったんで、どれだっけ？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 だ。これだ。なんか、ピクチャーエフェクトっていうやつで、いろんなエフェクトをかけれるんですよ、撮る自体で。それで、今までの白いやつは、ソフト背景って言って、明るく透明感や軽さ、優しさ、柔らかさを持ったような仕上がりになります。そう。つまり、僕のあの白い画面は、明るく透明感や軽さや優しさや柔らかさを持った仕上がりだったんですよ。もっとみんなにね、癒しと安らぎの空間を提供しようと思ったんですけど、逆に不自然だったみたいなんで、夜はソフト背景使って、昼間は普通の画面で撮ります。話がそれました。梅干し好きな人絶対食べてみたらいいと思います。ちょっと甘いんですけど、めっちゃね、シートめっちゃシート入ってるんですよ。酸っぱいというより甘酸っぱいですね。でも梅干し好き嫌い分かれるから、人によってはとんだゲテモノ料理になりうる可能性がざなわれますね。まとめて食べるのをおすすめしますね。やっぱまとめて食べない方がいいですね。まとめて食べたらまずい。僕はこういうシート系がいつでも食べれるようにね。うん、すごい携帯してるんでね、辞書とかにもね、すごい美味しい。あ、これ微妙だな、これ微妙だ。美味しいんで食べてみてください。じゃん。